まあ、今ないですよ。前回もなかったし。いや、覚えてない。え、なかったっけ。でも最近はもうこれで動くんですけど。欲しいマイク。いや、マイクもどき的なやつ。繋がってないけど。え、これ必要ですね。欲しい。お願いします。お願いします。ということで、はい、水神祭の説以来ということで、はい、実に1年3ヶ月ぶり。そうですね。こんばんは、ゴーリー。はい、久しぶりです。久しぶりです。はい、待ってました。やっと来ました。ちょっとね、はい、一番待ってましたファンの人より。はい、もう愛ちゃんがね、斡旋されてほしいよりも。いや、全然待ってました。はい、ということでね、はい、まあ、1年3ヶ月経ちまして、はい、まあ、いろいろこう八山でもいろんな人が出てきました、はい、最近だと梅原君、はい、僕大好きなんですけど、はい、とか、はい、あと河内ゆりやんとか、はい、撮って楽しいんですけど、はい、まあ、そんな中、うん、ある一本の動画がありまして。そうですね、今回はそれについてちょっとね、言いたいことがありまして。言いたいことがありまして、はい、はいはい、マイクの持ち方変だよ、ちょっと。ない方がいいんじゃない。いや、なんか、じゃあ、こう持った方がいいですか。それはちょっと、これはないでしょ。なんか汚いものみたいな。ですね、静岡の後輩の村松春樹くんと、はい、豊田翔輝くんと村松翔平くんの動画なんですけど、ちょっとあれはひどいですよね。言われすぎだと思います。言われすぎっていうか。こんにちは。こんばんは。はじめましてですね。はじめましてです、はい、ガマゴーリ追加で初めて来ました、はい、もう一人の村松春樹です。お願いします。お願いします。ちなみにどっち？いや、ちょっと待って、マジで。は？言ったんすか？言ってないよ。言った？いや、俺知らん。すぐ言う。なんで、え、どこ情報ですか、それ。アイさんですか？あ、え、アイちゃんですか？ちょっと、アイさんの司会するか。司会しようぜ。もう明日ちょっと司会しますね、アイさんの。マジか。ちなみに内容的には、はい、過度なイケメン好き、はい、まあ、残飯処理をさせられてる人もいて、はい、ああ、そうですね、はい。はい、ちょっとね、まあ、はい、文句たらたらっていう感じだったんですけど、はい、それに対して言いたい、はい、何を言いたいんですか。いや、まず、はい、この情報を言っちゃったのは私が悪いですよ。まあ、そこはね。でもそれに対してなんかもう100倍返しみたいになされてるから、はい、納得いかんなと思って。納得いかん、はい、ちょっと反抗させていただきます。すいません。はい、でイケメン好きじゃないんですか。いや、イケメン好きってみんなそうじゃないですか。その普通に女子の友達とかで話してても、え、この俳優かっこいいよねとか、普通になんかこうバーって歩いててかっこいい人いたら、いや、あの人かっこよかったよねみたいな感じの話はしますよ、普通に。いや、それなんかちょっと男子っぽくない。でも男子なんかそれどういうことですか。その男の子が、はい、今めっちゃ可愛い子おったみたいな。いやいやいや、それ女子でもあるんですか。いや、ありますよ、そりゃ。え、でも女子同士で、あ、かっこいいって思っても多分言わない人はいますね。言わないね、はい、でも、え、かっこよかったよねって言ったら、え、私も思ったみたいな。あ、なるほど、はい、言わないだけみんな。言わないだけで思ってるんですよ。あ、そう、はい、でもあの3人はですよ、あの3人は、まあ、普通にこうなんかみんなで飲み行ったりしてバーって道路歩いてるじゃないですか。で、可愛い子がいたとします。ちょ、めっちゃ可愛い、ちょ、ナンパしてきてとかって言ってる会話を聞くんですよ。あ、もう気持ち悪い。あ、これはごめんなさい。え、思いません。ちょっと はしたないです。なんかでも愛ちゃんも言うんでしょ。何がですか。そのイケメンいたら言いますよ、かっこいい。じゃあ同じじゃん。で、同じなんです、うん、だからあんなに言われる筋合いはないってことですよ、ね、同じです。君たちも言ってるじゃないか。一緒です。私だけみたいな言い方してるけど。私だけみたいな言い方されたけど、うん、残飯処理に関してはでもやっ残飯処理に関してはまあやりました。やってんじゃん。はい、でも、いや、どうなんですかそれは。だって私が食べれなくて残すよりもやっぱり食べきった方がいいじゃないですか。 SDGs ってこと。そう残すっていう申し訳なさがちょっとあったから、ね、隣見て、あ、正気だって思ってあげました。そしたら食べてくれたんで、あ、じゃあどんどん渡そうと思って渡してたんですよ。なるほどね。じゃあそれは
豊田くんが食べたのが悪いってことね、はい、そうで、翔輝がちょっとボソって言った、僕なんて毎日嫌いって言われるよって言ったのがあるじゃないですか、ね、そこだけ見たら私がただ翔輝に対してえ嫌いなんだけど、えマジで嫌いって言ってる風に、これは本当にこれに対して一番言いたかった。私はまず、はい、まあ、なんか会話の中でこの人可愛いみたいな感じになるじゃないですか。で私も見て、えめっちゃ可愛いスタイルいいねとかって言うと、翔輝がえマジ愛さんと違ってスタイルいいし細いし顔も可愛いよねとかって言い始めて、すいません何でもないですとかっていうのがあるんでしょう、よく。そういう流れがね、流れが一個マジで私覚えてるのが、練習用のプロペラをこうやって翔輝が見てたんですよ。したらプロペラのこうなんか面が汚い時、顔が汚いって言うんですけど、いやこれめっちゃこの顔汚いな愛さんみたいにとかって言うんです、言ったんですよ。ちょっと待ってと思ってその時も私ガマゴーリのアッセン入ってたんで、えうちガマゴーリ行くけどいいのって言ったら、すいませんめっちゃ顔綺麗です愛さんみたいにとかって言い換えられて、いやもう遅いからこれ報告するからとか言ってっていうのがめっちゃあるんですよ本当に。一昨日もなんかあのみんなちょっと集まった研修会みたいなのがあって、その時にいやマジ愛さん本当に可愛くないみたいな感じの話を翔輝がポって言ってて、え明日からうちガマだよって言ったらすいません、いや愛さん雰囲気変わりましたね、えなんか可愛い今日の服装可愛いですねとか急に言い出して、うわこの人やってるわと思って、クリームチする場所だと思ってさっきからガマあるよっていう謎の脅しが発生してるんですけどまあでもちょっとずれましたねこれ。いやいや、でも要はちょっと冗談でも言い過ぎな時があって向かってくるってことね。いや向かとは来ないですよ別に来てるんじゃないの。いや向かとは来ないですけど、まあ、ちょっとは可愛いって言ってくれてもいいんじゃないかなって。あそう、でもそれで嫌いって言うんじゃない言いますよ。でそのことを豊田くんがこれで言ってたっていうことね。そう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 、全部を言ってほしいってことね、言うなら。そうそうそう、だから、うん、そういう流れがあるのね。そうそうそう、セットがあって。そうなんですよ、そのセットで私が嫌いって言うんですよ。セットのこの一部分だけ切り取って、そう、一番最後の私のあ嫌いっていうのだけ切り取って言われて、それは違うってって言う話ですよ。なるほどね。じゃあ、はい、要はあの今回の話にまとめると、はい、仲がいいってことですか。仲はいいですね。翔輝くんはやっぱり仕事中本当にもう愛さん愛さんって感じで慕ってくれる感じがあって、はるきはですね本当にいい子です。すごいあんなに言ってましたけど、まあ、可愛い子好きなところはありますけど、なんかどっか行こうってなったらじゃあ僕車出しますみたいな感じで結構どこでも行ってくれるんですよ。翔平はなんもないですはい、行きます。こちがま思ったんですよ、あの3人がこれこうやって最後やってくれたじゃないですか。せーの、こちがま。やっぱ好きなんだなと思って私のこと結局ですよ、結局ね、あんだけ言いまくってあの3人は好きなんですよ私のことが。よかったっすね何そのよかったっすねみたいな